ございます。こんにちはかな、こんばんはの方もいらっしゃいますか。はい、今日も始まりました。ツイキャスで生配信をしております。そしてアーカイブはアーカイブで YouTube でご覧になっている方もいらっしゃると思います。今日は雪です。雪が降ってます。寒いですね。皆様のところはどうでしょうか。どんなお天気ですか。はい、今日も何かね、素敵なお話ができたらなと思って生配信をしております。はいね、今日も寒いですね。朝吹雪のようなお天気の中お散歩をしてきました。はい、毎日毎日朝晩散歩をしています。恒例なので、もう習慣になっているので、なんかこう当たり前のように生活の一部としてお散歩してますね。はい、では今日はちょっと何かカードを引いてみましょうか。今日のメッセージ、タロットカードからもらいました。ねえ、これ女帝のカードです。なんかこう、豊かとか繁栄とかね、はい、そういうメッセージもあるカードです。はい、なので今日はなんかいいことがありそうですね。あとはそうだな、わがままになったりとか、なんかこう、もしかしたらちょっとこう、自己中になっちゃうかもしれませんね。そういう部分ちょっと気をつけたいけど、まあ自分軸っていう意味ではそれもありなのかなって思いますね。はい、今日は豊かに過ごせそうな一日でありますね。ね、皆さんはどんな感じに受け止められましたか。はい、なんかすごくなんか女帝がね、まあこの女帝はなんかあんまりなんか笑ってる感じはしませんけれども、なんかね、笑ってる笑顔を感じたので、ね、今日はちょっとこう一日笑顔を大切に、ね、にこやかに過ごしていけたらなと思います。ね、そうですね。はい、こんな感じで今日は。ロットカードを引いてみましたが、今日はね、コメントいただければ何かいろいろお話ししたりとか、はい、何かこうご相談とか占いとかもさせていただきますので、コメントいただければと思います。あとは私は一応アニマルコミュニケーターとしてお仕事させていただいているので、アニマルコミュニケーションのセッションや
アニマルコミュニケーションの講座を、開催させていただいております。はい、まあ、初めは初心者の講座として、初めの一歩という講座を、受けていただいて、その後に、まあ、3月から開催予定なんですが、本講座の基礎応用講座を予定させていただいてまして、まあ、ペットさんとお話ししたいという方に、受けていただきたいなと思うアニマルコミュニケーション講座になっておりますので、概要欄に、まあ、詳しくリンク先などを貼ってありますので、まあ、気になる方はちょっと見に行ってみてくださいね。よろしくお願いいたします。はい、今日はね、なんか何をしましょうかね。何お話ししましょうか。そうですね。今日はね、なんか朝からね、ちょっとお腹が緩くて、なんかデトックスが入ってる感じなんですよね。なんかね、特に心当たりはないんですけどね。なんかデトックスが入ってるので、体からも、なんかいろんなものが出ようとしているのかなっていう感じがするんですよね。なので、あ、11時11分だ。1111 ゾロ目です。いいですね、ゾロ目とかね。やっぱそういうの見るとね、いいことありますよ。ね、今日はそうだな、何をお話ししましょうか。とりあえず私浄化しておきます。私の体がかなり浄化デトックスしてる、従ってるので、ちょっとじゃあ浄化をします。これを見ていただいてるね方も。多分浄化されると思います。あ、おはよう、素晴らしい、いらっしゃいました。今日はね、なんかね、何話そうかなと思って、なんか浄化してみました今日はちょっとデトックス入っちゃってて、なんか朝からなんかね、はい浄化ね、浄化されてくださいね。そう、なんかね、今日はなんか知んないけど、なんかデトックス入ってんですよね。だからなんだろうね、なんだろう、なんか体を浄化 しようと思って今チンしてみました。ね、皆さんも浄化されたと思います。今のクリスタルなんだっけ、さっきキャスやっててちょうどよかった。あ、やってたの？やってたんだ。なんで私気づかないんだろう。私なんでいつも気づかないのかな。なんか気づくのにはどうしたらいいの？お知らせ来るのに結構フォローとかしてるんだけど、なんかお知らせがよくわからなくて、そう、なんかやってるのがわからない。ね、え、2時間もやったの？嘘、すごいじゃん。へー、2時間もやれたんだ、いいな。私も見たかった。
どうやったら そんなツイキャスやってる、あ、知らせてフォローしてるのに、なんで来ないんだろうね。通知があれなのかな、通知許可してないのかな、私がね。コインをもらえて2時間もやったんだ、すごいね。アーカイブでなんかで見れる？アーカイブ残してるんだっけ？あ、そっかそっか、ツイキャスはアーカイブ残るんだよね。わー、いいなー、2時間もやれたらね。で、2時間もやれたら結構いろんなことできたでしょう。うん、アーカイブ残したんだ。ね、今日はなんかね、あんまり、なんか時間帯が時間帯なのか、ね、なんか人も少、ああ、地震の話とパクちゃんの話したの？ああ、そうなんだ。なんだ、一緒にしたかったな。ね、今度ね、クラブハウスとかでもお話ししたいよね。なんかクラブハウスもやってみたいなと思って、あれもなんか声だけだからね、なんかちょっと気軽にできそうな気がするよね。ね、あれだね、水木あやさんはあれだね、クラブハウスデビューはもうしてるんだもんね。うん、立ち中の人が夢に出てきた。なんで、あ、なんでだろうね、なんで出てきたんだろうね。あのお兄さんですねあのお兄様が夢に出てきたということで、なんて出てきたんだろうね、不思議だね。へえ、あやさんが何、スナックのママの設定なわけそうなんだ。なんかよく夢見るよね。なんか最近疲れてんのか全然夢見ないんだわね。パクちゃんも出てこないし、なんだろう、お疲れなのかな、私全然夢もなんか見ないし。うん、でチャネリングをやれって言われたチャネリングをやれって言われたっていう、そんなざっくばらんに言われてもね、何をチャネリングをやれって言われても、何をやればいいんだろうね。何をチャネリングすればいいんだろうね。うん。ね、チャネリングをやれって言われたんだ。そうなんだね。何かもしかしたら需要があるのかもしれないね。なんかチャネリングしてほしい人がもしかしたらいるのかな。うん。え、そのお兄さんはその後風俗に行きました。元気だなね。まあそれは夢の中だろうけど、うん、夢の中でね、風俗に行ったのね。なるほどね、そうなんだ。みんな元気だね。なんか、うん、夢でも元気、朝から笑えて、本当だね、本当本当。なんかね、みんなそうだね、元気な人は元気だからね。元気な人は元気ってのもおかしいか。まあ、うん、そうだね、別にね、まあ、いたって普通、それが普通なんだよね、きっとね。うん、そうそう、私がそんな、そういうのに遠のいてるだけでそうか。今日はね、なんかいろいろ、いつもなんか、なんだろう、来てくれてる人もまだ気づかないのか忙しいのかで、やっぱ今日はちょっとね、皆さんのタイミングに合わなかったかな。なんか朝からね、ちょっとカンドラまた見ちゃってて、なんかカンドラの世界に入ってたら、なんか思ったより時間が過ぎててね、なんかね、そうなのね。だからなんか朝からカンドラ見たりしてて、ボケーっとしてたら、なんかね、時間も経っちゃってて、なんかね、うん、そう、なんかボケーっと、またボケーっとしてんの。そうだからね、まあテンション上がる頃にはもう30分経ってんだよね。そうそうそう、朝からね、カンドラでね、しかも時代劇見てるから、カンドラの時代劇はね、結構きついのよね、朝から見ると。そう、夜見ると寝れるんだけどね
朝から見ても寝れるんだよねそうだから多分テンションがね低いんだと思うんだよね。そうなのだからね、なんかまあこんな感じですわ今日は。まあでもまあ今日はもう朝からなんか雪も降ってるし、なんかこんな感じでいいかなっていう感じ。うん、こんな感じで今日は行きますね。うん、そうだね。なんかね、なんか今日なんかちょっとそうだね。え、いわきは快晴なの？そっちは快晴なの？そうなんだ。こっちは雪、もう朝からもう吹雪。吹雪の中、あれだよ、もう散歩したし。そうなの。だから。そっか。コインをもらえるとあれなんだね。時間が延長になるんだね。それを経験したんだね。え、めっちゃ晴れてるのいいな。こっちはね、曇ってるよ。だから曇って雪もね、なんか吹雪いてるよ。やっぱり郡山といわきでは全然ね、お天気が違うね。ねえ、あ、なるほど。コインをもらって、ある程度の枚数もらえると自動的に延長になるんだ。ははは、そこでじゃあ自動的にそのコインも消化されちゃうってことでしょ。その貯めるとかいうことじゃなくても自動的にそこでなんか何枚かが消化されるんだね。へえ、あ、なるほどね。そういうシステムなんだ。まだなんかシステムをね知らないから。そういうことなのね。そっかそっかね。でもね、なんか2時間もね、喋ってられるからすごいね。そう、私なんてなんか2時間も、まあこんなぼげーっとしてる間に、まあ30分あっという間だからね。まあ1時間くらいなら喋ってられるのかな。まあね、まあオラクルカードやったり、タロットカードやったり、まあもうできるんだろうしね。パクちゃんの話か、一緒にしたかったな。パクちゃんなんて最近なんか全然出てきてくれなくてね、なんか波動が下がってんのかな私。いつもね、なんかね、パクちゃんとはねお話はしてるつもりなんだけどね。あ、やっぱり最近来ない？あ、私だけじゃないのか。なんだろうねこれね。なんか来ないときは来ないよね。来るときは来るんだけど、来ないときは来ないんだよな。そうだね。なんかパクちゃん話もね、なんかできるとなんか楽しいだろうね。まあ好きな人は好きだろうからね。まあ龍のパクちゃんっていうのは龍のお話なんですけどね。なのでこういうお話もできると楽しいのかなと思いますよね。またあれですね、改めて龍のお話とか、そうだね、今日は龍のお話をしますみたいな感じでお話しすると別にいいのかな。30分ぐらいなんかお話できそうだもんね。そうか、いつもなんかね、何にも題材も何にも決めないで適当に始まるからね。そう、その時の流れで始まるから、なんかね、なんか何の話したらいいかなって考えてるうちに30分経っちゃうみたいなそんな感じですね。なんかね、まったりとね。パクちゃんの話もしたいしね。なんかそうだね、やっぱでもまあ自分たちをね知ってもらうためにもこういう生配信ってやってるわけだから、いろいろとね自分たちの話をするのがいいのかもしれないね。だから龍とお話したりもしてますしね。そうですね。でアニマルコミュニケーターなので動物さんたちともお話ししてますしね。
そしてまあチャネラーとしてまあそうですね、まあハイヤーセルフだったりとかとお話ししたりもしてますしね、天国にいる方たちとお話ししたりとか、まあ、過去世行ったりとか未来世行ったりとかね、いろいろなことがねやっぱりいろいろしてるんですよね。はい、なのでね、なんかそういうお話もいろいろと、まあ、していけたらいいのかなって思いますね。生配信でもそうですしね、うんですね、なんかね、なんかお話そうですね、なんかできるかな。最近ね、そのパクちゃんが出てこないから、なんだろう、なんかお話ししたの、何お話ししたかな。毎年1月と7月夏になんかいろいろと玉をもらったりとか、あとは、まあ、不定期でメッセージをもらったりとかもしてますね。私の場合、あの朝方です。ほぼ朝方の目が覚めるか覚めないかぐらいの時間帯に出てきて、なんかこうキラキラっと光ってパクちゃんがなんかこう姿を現してくれるんですけど、私の場合はね、うん、でキラキラって光って、おパクちゃんって言って、なんかおはようって言って、なんかメッセージあるなんて言って話しかけたりするとね、なんかメッセージがこう感じるっていうか聞こえたりとか、うん、あとはなんかこう光る玉をなんか私にこうなんだろうな向けて、なんか光る玉がね来るんですよね。なんかうん、そういうのを感じることがあったりとか、あと最近はそのパクちゃんっていうのは白龍なんですけど、白龍以外にもなんか金龍さんがこう現れたりとか、うん、なんかどういう関係性なのかちょっとよくわからないんですけど、金龍さんが最近はちょっとこうちょこちょこ現れてくれたりとかしてますね。うん、金龍さんからもメッセージをいただいたりとか、はい、してて、なんかご縁をいただいてたりしてます。うん、なのでそうですね、やっぱりなんだろう、私の大切な存在としてなんかね、うんね、金運ね上がる、金運上がるのかなって、私もなんかちょっとね、嬉しかったんだけど、なんかと、うん、ま、特別上がってないって、なんか上がってないし、まと、うん、もうなんかインプットしすぎて、なんかもう出すぎて、お金がインプットのためのなんかお金が出すぎて、もうすっからかんだし、だから今はもうアウトプットしてお金が入ってくるのを待つしかないみたいな状態だから、まあそれがこう金アップにつながるのかよくわかんないんだけど、つながってくれたらいいなと思うし、うん、ね、イベントもね、なんか全然なんかやれなくなっちゃったから、なんか本当に収入源が私なんかもう全然なくなっちゃって、本当になんだろ う頑張ってそのオンラインでいろいろね講座をやったりして、まあなんだろう、収入源としてね、なんかこう頑張って働いてはいるんですが、そうなんかやっぱりイベントもすごくこう楽しみながらできたお仕事だったのでね、なんかこう寂しいっていうかね、なんか皆さんと触れ合えるあの時間がなくなっちゃったっていうのはなんかこう寂しいなと思うし、うん、やっぱりオンラインとは違うなんかこうね楽しさはありますよね。うん、だからそういう意味でも早くこうコロナが落ち着いて、うん、いろいろそういうイベントとかでもね皆さんとお会いできるようになったりとか、早くこうできたらいいなって思って、そしてね、それこそ金運も上がってね、収入もアップすれば私もなんか嬉しいし、うん、それをどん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 皆さんに還元していけたらなって思うんですけどね。はい、まあまずはね金運が上がるっていうことも大事なんだけど、まあ皆さんにねやっぱりこう幸せになる何かこういろいろ
まあ、提供していくっていうことがなんか大事なのかなって思ってるので、まずはそこをね、皆さんにこう私のできることをね、いろいろと皆さんにこう知っていただいたりとか受けていただいたりして、皆さんにまず喜んでいただくっていうことがね、まずはこうなんだろう、私たちみたいなお仕事をしてる人は大事なのかなって思いますよね。うん、なのでそれをやりつつ今はなんだろう、うん、変化を待つ時期なのかなっていう感じですよね。あんまり動けないからね。うん、ね、そんな感じですよね。うん、そうですね。パクちゃんもね、そのうち顔出してくれるんじゃないかなとは思うんですが、なんか今は静かだから自分の波動を上げることに私も努めなくちゃいけないかな。うん、まあいろいろね、地震があったりとかね、なんかまごもりしたりとかしてちょっと疲れている部分もあるので、なんかこう少し波動を上げることにちょっと専念した方がいいのかもしれないですね。なので波動上げにちょっとしばらく努め、今週あたりはちょっと、うん、ちょっと時間があるので波動上げに努めようかなと思いますけれどもね。うん、波動上げるっていうのはもうそんな難しいことではないので、はい、なんか自分をリラックスさせたりとか、なんか安心なこう気持ちの、安心できる気持ちの状態にするっていうことだけすれば波動って上がるので、寝ることが好きな人は寝てもいいだろうし、なんかこうね、好きな動画を見てもいいし。あ、おはようございます、てつさん、おはようございます、ありがとうございます。なんかかわいい、かわいい、なんかうさぎさんなのかな、これ猫さんなのかな、なんか、あ、ゆるうさぎさん、なんかいただきました、ありがとうございます。今ね、なんか波動を上げようって、上げるっていうねお話をさせていただいてたんですけど、なんか波動を上げて上げるとね、すごくこうなんだろう、パワーチャージっていうかね、うん、自分のエネルギーチャージになるのでね、ぜひやってみてくださいね。まあなんだろう、リラックス、安心安全な状態に自分を持っていくっていうことをすると波動って上がるので、なんだろう、好きなことをしたりとか、うん、好きな動画を見たりとか、好きな映画を見たりとか、もう好きなことをする、うん、っていうこと、そしてこう安心とか安全とか、なんかそういう気持ち、リラックスするっていう、もうそれだけでね、波動って上がるので、うん、なのでぜひね、やってみてください。波動上がることによって、なんかいろんな気づきができたりとか、なんだろう、うん、頭がすっきりしたりとか、あとはブロックの解除になったりとか、自然にブロックの解除になっちゃったりとか、なんだろう、気持ちの切り替えができたりとか、あとはそうですね、それこそメッセージがこう届きやすくなったりとか、うん、毎日好きなことしかしてない、ああもうそういう人はね、もうすばいいもうないいことなんていうの、なかなかね、なかなか みんながねそういうことできないからね、やっぱ大事だよね。うん、毎日好きなことしか、好きなことをしてるっていうのは素晴らしいですよね、毎日そうありたいですよね。うん、もうなんかだらだら話してたらあっという間に30分になっちゃいました。今日もはい、来ていただいた皆様ありがとうございました。はい、なんかね、だらだらあっという間の30分でしたが、またはい、なんかやりたいと思います。まったり雑談アニマルコミュニケーター野口ひろ子がお送りしました。ありがとうございました、ご覧いただきまして。はい。ね、あ、なんか、あ、ありがとうございます。お茶いただきました。何これ、ゆるりパンダっていうんだね。はい、ありがとうございました。なんか、